笑っていいとも in 花巻。笑っていいとも in 花巻。このコーナーは地域の総合経済団体花巻商工会議所の提供でお送りします。今日のゲストに次回のゲストをご紹介いただくという形で花巻のお友達の輪どんどん広げていきたいと思います。今日のゲストは菊池左官工業菊池清美さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。あの名刺がねカラフルなピンクとかパステル系のブルーとかイエローとかね、あの四角い模様がいっぱい入っていてとてもカラフルな綺麗な名刺なんですが、はい、あのお名前の上に書いてある文字についてちょっと質問してもよろしいでしょうか。はい、もうすぐ代表って書いてあるんですがこれはどういう意味でしょう。そうですね、はい、私あの2代目で今仕事をしているんですけども、はい、名前を覚えてもらう会社を覚えてもらうときに、うん、一番この印象に残るように肩書きが欲しいなと思いましてこれにしております、ね、もう10年ぐらい使っております、ね、これをこれが例えば副代表とか副社長とかじゃなくて、うんうん、もうすぐ代表ってこの言葉でちょっと話盛り上がりますよね。そうですね、はい、皆さんにいじっていただいております。ね、こういう面白いアイディアを考えつかれる、ね、方という感じですごくほがらかな、ね、ありがとうございます方でいらっしゃいます。でさあ、お送りした先ほどの曲なんですが、もう恋なんてしない牧原紀之の曲選んでいただきました。リクエスト曲だったんですが、なんでこの曲選んだんですか。はい、この曲すごい大好きで、牧原紀之さん時代好きなんですけども、どんな時もと迷って今の心境がもう恋なんてしないということでこちらをリクエストさせていただきました。ですか。いや、恋は何歳になっても、ね、分かんない、いつ来るか分かんないです、はい、頑張ります、はい、ねえ、さあ会社の場所なんですけれども石取屋町高知花巻市内に、ね、あります、はい、さて菊池さんは、小学校中学校高校はどちらの OB でしょうか。はい、石取屋小学校石取屋中学校、そして、花巻北高校です。はい、あのかつてこの番組にも同級生が出ているということで、そうですね、はい、箱町食品の箱崎陽介くんですね、はいはいはい、なんて呼んでるんですか。箱ちゃんと呼んでおります。箱ちゃん、なんて呼ばれてるんですか。今はキヨちゃんと呼ばれております。学生時代のこういうあだ名、いいですね。で、学んだ後でもう家業、いずれはね、だって名刺にも書いてあるぐらいですから、もうすぐ代表ということで家業、はい、に入られて、はい、お父様とご一緒に、そうですね、はい、はい、お仕事をね支えていらっしゃるということなんですが、ではここで質問です。趣味教えてください。はい、旅行ですね。はい、旅行はどのあたりに。まあ、国内が多いんですけども、うん、まあ、最近行ったのは鹿児島とあとは新潟、はい、広島とかですかね、遠いとこだと最近なんか美味しい食べ物美味しい飲み物が、ね、いろいろとありそうな場所行かれてます ね、はい、仕事の研修が多い感じですかね、はい、いくつになってもやっぱり新しい技術をどんどん学んでいくっていう、そういうことが多いと思いますね。そしてさっきね国内がっておっしゃってたんですが、うん、実は海外も昨年、青年会議所に入会しておりましたので、はい、モンゴルに行ってまいりました。羨ましい、私行ってみたいんですが、モンゴルどうですか印象は。暑いっていうのが一言ですね、6月に行ったんですが、はい、すごい暑くてですね、はいはい、あと、はい、料理が肉っていう感じで、はい、なんかイメージだと羊の肉っていう風に勝手に思ってるんですけど、羊の肉と鶏肉と、うん、牛肉とが、うん、順番に出てくるという形でした。肉のオンパレードと、はい、でも肉好きなんでよかったですけども、はい、飲み物はなんかドブロクっぽいあのイメージが勝手にこれも出来上がってるんですが、はい、まあ、でも普通にビールもあったし、あとはモンゴルウォッカーがすごくきつかったですね。かというものがあるんですね。そうですね、はい、なんかいろいろなところ行かれてますね、はい、さあでは次の質問です。おすすめの花巻のお店どこでしょうか。はい、鍛冶屋さんですね。柏南蛮が、うん、大好きですね。気分はもう宮沢賢治になったようななってないような。本当ですか。確かなんか宮沢賢治が昔から好きだったっていうのは柏南蛮、はい、そうですね、6代目の彼に教えていただきましたので、はい、お若旦那、若旦那に教えていただきました。宮沢賢治好きなんですか。宮沢賢治好きですね、はい、地元のやっぱり有名なね。そうですね、そうですよね、はい、著名人ですもんね。はい、鍛冶屋さんご紹介いただきました。柏南蛮食べて、じゃあ気分は宮沢賢治ということ で、ね、はい、食べたことない方はぜひお試しいただければと思います。では次の質問です。好きな花巻の風景はどこでしょうか。
はい、国道4号線を、うん、盛岡方面から、はい、南下しまして、はい、石取谷町に入ったところで、あの、うん、石取谷町内が一直線に見えるところがあるんですけども、はい、そこが一番地元を感じる、はい、瞬間です。あの、お仕事からいろいろなところに行かれることが多い。ええ、そうですね、はい、じゃあ帰ってきたぞ、その直線の道を見ると、うん、ふっとそうですね、ほっとするような感じっていう、はい、そうですね、はい、そういう感じです、うん、あの冬はこのまっすぐな道っていうのイルミネーションが綺麗な、はい、そうですね、はい、綺麗にピンクと、ね、緑で、彩っておりますので、はい、ぜひ、はあ、あれも地元の方たちが綺麗に飾り付けして、はい、そうですね、はい、ね、すごく綺麗ですよね。冬寒い時にね、空気が凍ってる時に見るとね、そうですね、なおさら素敵だなと思いますが、はい、あのです、国道4号線盛岡市方面から南下して石取谷町の方にちょっと左に入っていくっていうイメージですよね、はい、そうすると、少し坂を下ったところの風景、まっすぐな道、はい、ということで、はい、なんか地元愛を感じるねそうですね、はい、はい、ご紹介していただきました。はい、では次の質問です。お仕事について伺いたいと思いますが、左官のお仕事といいますと壁を塗ったりっていうイメージがあるんですか、合ってますか。はい、そうです。はい、あの今って一般的なお家とか建物だと塗ったりっていうの多いんですか。どちらかというともう1回少なくなって、うん、今ちょっと見直されているのかなというところですね、はい、なんか塗り方とかもすごくやっぱり熟練の技とかね。うん、そうかもしれないですね、うん、はい、あとあの蔵関係のお仕事もあるっていうことなんですけれども、はい、そうですね、はい、はい、特に震災以降はあの蔵の補修工事が結構多くなってきてるのかなという感じですね、はい、あの今も随分ね何年も経ってますけど、それでも今でも頼まれたりとか、うん、そうですね、はい、蔵っていうと外側 の漆喰、はい、のところを塗ったりっていう感じですか、うん、まあ、漆喰だけじゃなくもう下地自体がもう悪い状態になってるので、はい、まあ、そこから悪いところ全部あの直して復元するっていう工事が多いと思いますね、あ、そこも手掛ける。はい、はい、そうですね、あの私知らなかったんですけど、蔵ってすごく壁が厚いみたいですね、はい、一般的な蔵だと30センチぐらいあると思いますね、はい、30センチ、ほらドラマの中だと、うん、ほら昔の子供が悪いことして閉じ込められたりとかって、うん、ね、ドラマの中でそういうシーンがあったり、大事なものをしまっておいたりとか、あの温度とかあんまり変わらないんですかね。そういうふうに言われております。特に蔵はあの耐火性とかそういう温度にはすごく強いので、はい、あのやっぱり昔はすごく重宝したものではないのかなと思っております。今はやっぱりこうやって見直されてきているのかなとちょっと思っております、ね、うん、ちょっと味わい深い雰囲気もありますし、うん、そうですね、ね、あと外国のお客さんとかね、うん、見るとすごくジャパンって感じでそうかもしれないですね、いいのかもしれないですね。じゃあそういう蔵の補修などもされるということなんですけれども、はい、あのこのお仕事をされていて印象に残っているねエピソードがあるということなんですが、はい、震災前だったと思うんですけども2ヶ月ぐらい釜石市に通っている現場がありまして、花巻からそうですね、お疲れ様です、はい、はい、そこにちっちゃいあの小学校2年生ぐらいの子供がいたんですけども、その子が最後の日に泣いて見送ってくれたのがすごく印象に残っております。これはじゃあ現場の2ヶ月間の間は結構休憩時間とか、ね、いろいろお話とかしてたんですか。友達になったんでしょうね。じゃあお父さんお母さんにとってもすごくそれって嬉しい思い出になったんじゃないですか、うん、そうです。私は兄貴のつもりだったんですけど、まあ、変なおじさん来たのかなぐらいだったかもしれないですけど、いやいやいや、はい、でも最終日にほらお写真一緒に行って、うん、そうですね、はい、あのお客様の行為であの写真撮らせてくださいっていうことだったので、左官のコテを子供に持たせて、私とお揃いのコテを持ちまして写真を撮ったのが思い出ですね、でも最終日にその子お別れの時にそうですね、はい、すごく泣いて、どんな話してたんですかその2ヶ月間、まあ、小学校何流行ってんのとかで、私にはあのこの仕事はこういうのはどういう意味なのとか、なんか本当にまあ小学生らしい感じでしたね、はい、でもじゃあね、家に戻ってくるというかその現場に行くと相手していろいろと話してくれるお兄さんがいてっていうことすごく懐いて、そうですね、はい、まあ、無邪気な小学生らしい小学生でしたね、はい、でもほらどの現場でも必ずそういうことがあるってわけではないと思うので、うん、きっとすごく印象深い、そうです ね、はい、すごく未だに思い出に残ってます ね、はい、でさっきねお話の中で震災前っていうふうにおっしゃってたんですが、はい、ほら沿岸 で、うん、で実は震災後に行かれたんですよねそう、2011年の4月ぐらいにすごい、気にはなってたので、ちょっとどうかなと思って、はい、見に行って、
お家はありましたね、だから、まあ、無事だっていうのを確認できて、ちょっとあのお会いすることはちょっとできなかったんですけども、はいはい、すごくあの大丈夫生きてると思って、はい、帰ってまいりました。はい、あの場所的にねちょっとあのすぐ海沿いではなくてちょっと内陸寄りの方だったっていうことで ね、はい、でもあの私も1ヶ月後ぐらいに沿岸行ってるので分かるんですけど、もうちょっとあの探したりとかっていう状況ではなくて、もうだって自衛隊の車もだし、ね、もう本当に行くだけで結構大変な時期ですもんね、はい、そうですね、すごくね印象に残っている、ね、はい、お客さんだと思うんですけれど、あのそういう出会いもあったりして、この仕事やっててよかったなって思うのってやっぱり出会いですかね。そうですね、はい、お客さんがとにかく喜んでいただけるっていうのが、うん、すごく嬉しいですね。やってて一番励みになるのかなと思います。はい、であのさっき蔵の話も伺ったんですけれど、あのセメントのひびをね、はい、直したりっていうお仕事もされるっていうことなんですが、はい、結構そのセメントのひびって何でしょう、結構数年前とかじゃなくてすごい前のひびとか手掛けられたりするみたいですね。蔵に関してはだいたいもう50年とか60年前っていうのが多いかと思いますね。はい、あ、なるほどね。ということで、あのお家の蔵とかね、あの家の周りとか補修とかもね気になってる方いたらね、石取り屋の菊池左官工業さんです。よろしくお願いいたします。はい、ね、これあのインターネットとかで調べると電話番号とかね、はい、出てきますからね。はい、あのすごく朗らかで楽しいねお話をしてくださる方なのではい、気になった方ちょっとチェックしてみていただければと思います。さあでは次の質問です。座右の銘、好きな言葉教えてください。はい、死ぬこと以外かすり傷です。すごい言葉が出てきました。なんでこの言葉を選んだんでしょうか。はい、結構若い時はやっぱり営業とか行ってもうケチョンケチョンにやられてもうへこむっていうことがかなり多かったかと思います、私自身ね。それで、はい、なんかこの言葉と出会ってからはすごくあの前向きになれるような気がしてますね。すごいですね。ちょっと本当にあの意味を考えるとすごい深い言葉だなと思うんですが。そうなんですよ ね、はい、ね、死ぬこと以外かすり傷、なんか元気もらえますよね。はい、そうだと思いますね。本当に、はい、うん、確かにね、あの人生いろんなことがあるんですけれども、はい、ね、あの頑張って足を進めていればまたいいことにもね、はい、出会えるかなっていう感じが ねします。はい、素敵な言葉ご紹介いただきました。あのお話をしているうちに本当にあっという間にお時間が来てしまいました。では次のお友達のご紹介をお願いします。はい、有限会社矢川自動車整備工場の取締役矢川真一さんです。矢川さんはどんな方でしょうか。はい、石取屋ブロックでは12月のイルミネーションに向けて、11月から、イルミネーションの制作を始めているんですけども、はい、11月の夜の9時だともう外は結構寒いんですよね。寒そう寒そう、はい、そういう時に新一さんが、はい、今日じゃあラーメンでも食い行くかっつってみんなを誘ってね、ラーメンとビールと餃子を持ってくれるっていう、そんな持ってくれちゃう。そうですね、はい、そんなもう地元 の、 あの兄貴分な存在です。兄貴ですね、はい、くしゃみしてますね今。そうかもしれないですね。はい、矢川新一さん7月19日ご出演 OK ということで伺っています。花巻のお友達の輪がねまた一つつながりました。今日の笑っていいともイン花巻、本当に笑顔が印象的、元気いっぱいの笑顔を見せていただきました。菊池左官工業もうすぐ代表菊池清美さんでした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。笑っていいともイン花巻、このコーナーは地域の総合経済団体花巻商工会議所の提供でお送りしました。